オールナイトニッポン前に、まず一つみんなに伝えなきゃいけないことがあります。ご心配をかけてしまいごめんなさい。私自身もどうしてこのような状況になってしまったのかわからない状況ではあるのですが、みんなが不安になる心は私の中には一切ありません。今までも、そしてこれからも応援してくれるみんなが一番大切なので、どうか不安にならずにいていただけたら嬉しいです。